20歳の専門学生女です。10歳の時に母に、なんで私の言うことは聞けないの、産まなきゃよかったと首を絞められた過去が未だに忘れられません。中学まで習い事や友人関係も母に制限されてきました。高校までは公立校でしたが、今までの教育費を返すとも言われています。返済するべきでしょうか。実家暮らしのため、現在も私の行動に口出してきます。就職を一人暮らしを予定していますが、母とどのように付き合っていけばいいですかってことなんですが、別に他人として付き合えばいいんじゃないですか。普通に親子って大事ですし、僕も兄弟とか、親とかすごい大事にしてますけど、それは親が尊敬できる人だから、僕の兄弟が素晴らしい兄弟で尊敬できる兄弟だから仲いいだけであって、そうじゃなかったら別に親だって、兄弟だって他人は他人ですからね。親とか兄弟を大事にするよりも、身近な他人、いわゆる友達とかご近所さんとかを大事にする方が幸せになりますよってことで出るんで、別に構わなくてもいいんじゃないですか。ただ鍵を渡してしまったりとか、自分がどこに住んでるかみたいなことを明確に言ってしまうと、よほどセキュリティがちゃんとしてるような場所とかじゃなかったら侵入されたりとか、あとあとめんどくさいことになると思うんで、ちゃんとね、切るんだったら手を切るということをしっかりやった方がいいと思うんですが、実家にいる間はね、いろいろやれてもしょうがないと思うんで、養育に関しては僕は返ししてあげたいなと思うんだけれども、でもさ、自分の親もさ、その親からさ養育費出してもらってるわけだから、それってさ、じゃあお前親に返したんかって話になるし、返すって言ったってさ、普通にお金のありどころとしてね、将来がさ、この先長い若い人ともう一通り人生終わって、しかも子供を産む時にもちゃんと将来のこととか老後のことまで考えて準備して産んでるはずの親と、どっちが金を持つべきかって言ったら、僕は子供の方がお金を持つべきだと思うので、返したかったら返してもいいと思うんだけど、返す義務はないと思いますよ。老人が持ってもしょうがないからさ。はい、概要欄とコメント欄から D ラボとオーディオブックが無料体験できます。ぜひチェックしてみてください。それではバイバーイ。